2022明治安田生命 J2 リーグ第19節ザ・スパクサツ群馬対大分トリニータ、大変長らくお待たせいたしました。それではこの時間、両チームスターティングラインナップの発表です。まずはじめにアウェイ大分トリニータ、本日のスターティングラインナップの発表です。大分トリニータ背番号1ゴールキーパー高木俊、背番号3ディフェンダー三沢優斗、背番号14ディフェンダー伊藤幸俊、背番号31ディフェンダーペレイラ、背番号49ディフェンダー羽田健人、背番号7ミッドフィルダー松本玲、背番号17ミッドフィルダー井上健太、背番号43ミッドフィルダー弓田正樹、背番号16フォワード渡辺新太、背番号18フォワード藤本勝樹、背番号22フォワードサムエル。続いてリザードのメンバーの紹介です。背番号24ゴールキーパー西川幸之助、背番号19ディフェンダーウェービス勝則、背番号10ミッドフィルダー野村直樹、背番号11ミッドフィルダー下田北斗、背番号27ミッドフィルダー梅崎司、背番号29フォワード宇都本慎也、背番号33フォワード小谷博人。そして大分トリニータ率います監督は下平隆寛です。
試合開始キックオフ予定時刻は18時3分キックオフ予定時刻午後6時3分を予定しております。今しばらくお待ちください。